一斉ので鳴り響いたスタートの合図、辿った線で結んだ世界色づけてく、ここから物心がつく頃すでにここにあった僕じゃない誰かの記憶の喧嘩は古臭いんじゃなかったのか。うわっ、これは最初で最後のチャンスだ。この距離から死んでも出さねえ。と状況は、なんや、無限。何が甘えんだ兄者。俺の思ったものと違ったんだ。このドス、死んでも離さねえ。てめえはこの距離から絶対に出さねえ。朝倉はトスを両手で掴んでいた。顔面ガラ空きじゃ。うわガードバレグズ兄貴の左フックをもろにもらう。現役時代はよ、きつい時はこれをしたかったんだろう。ほらなんと苦悩の兄貴は奴の顔面に頭突きを叩き込んだのだ。まずこれ以上。朝倉はのけぞるも両手を掴まれている。もう一発じゃ。兄貴の額が奴の顔にめり込んだ。次の瞬間窮地に追い込まれた朝倉が方向を上げる。お前ごときにやられるか。奴は兄貴の鼻に刺さっているトスを強引に押し込んだ。工藤の兄貴が吐血する。甘えな、ちょっと押し込んだくらいじゃすぐには死なねえ。それに比べててめえはあと一発でしまいだろうな。工藤の兄貴が早見の肩を強く掴んだ。お前確か21だったか。これからはもう俺の未来を背負わなくちゃならねえ。お前が死ぬには早すぎる。物語は神社つぼんだ。俺はこんな野郎に負けると思ってもいいから行け。兄貴はそう言って早見を睨んだ。しかし早見は動けなかった。でもそれ誰の命令にデモとか口答えしてんの。カブトを担いで一緒に走るか。ファイティングポーズだった。その言葉を聞いて木戸が拳を振り上げる。天王組の工藤、本当に敬意を表して望み通り殴り倒していったる。その時木戸は気づいた。木戸は道の先に視線を送る。そうか、逃げられた男。だがそこにもう俺たちはいなかった。工藤の兄貴が十分な時間を稼いでくれたんだ。そして木戸は俺たちを追うことを諦めて厳しさを変え